後で向き変えてもらうわ。後で向き変えてもらうわ。後で。ヘルメット店の中持って入ってくれないから。あ、もう後でいいですか。後で構えへん。ほんでヘルメットだけは店の中か入って右側に壁にかけるとこあるんでね。ほんで窓際右が左開いてますんで、どちらでも結構です。ありがとうございます。お気に入りすみません。おしゃれやのに顔を隠してもらったよ。白から美味しかったです。ありがとうございます。また寄ってください、はい、また来ます。お気に入りすみません、はい、ありがとうございます。気づけて帰ってよ。またお会いしましょう。はい、またよろしくお願いします。よろしくです、はい、ありがとう。気づけて帰るよ。また楽しみやバイクね、はい、ありがとうございます。ごめんなさい。ごめん、これは何ていうバイクですか。 Z400GP です。川崎の、何年モデル。多分1986ぐらい。綺麗にまとめてるね。はい、この辺はもう終作やね。あ、ありがとうございます。チーム名は。はい、チーム名あんの。チーム名ないです。なしで、はい、ピンでやってん、はい、またよろしく。あ、よろしくお願いします。気づいてね。すいません。ごめんなさい。エンジン音聞かせてもらいます。はい、プリティレーシング。そうです。 OK です。よく待ってる。待ってね。まだ待って。はい、ありがとうございます。ごめん、これなんていうバイク。これはホークです。何年モデル。1977年。これもものすごい綺麗にまとめてんね。はい、これチーム名。そうです、はい。風の軍団。はい、フーライボーっていう。フーライボー、オッケーです。どこのマフラー入ってんの。これは関東の三共オートさん。三共オートのやつ、はい、あ、オッケー。エンジン音聞かして。おー、バフバフやな。さすがやな。はい、よ。ごめんなさい、これなんていうバイク。 CBR404。 何年モデル。1988年とか9年。98年。89年。エンジン音、マフラーどこ入ってんの。これ安めがっていう。安めが、はい、おー、エンジン音聞かせて。はい、これおしゃれやな。ありがとうございます。いや